皆様、本日は平日の遅い時間にお集まりいただきましてありがとうございます。カナデ音楽企画の藤田美千子と申します。クラウドファンディングをしてこの開発したベル、まだリターンがね全部収め終わってないんですが、開発チームを紹介したいという思いと、あとね、どこまで完成しているか見ていただきたいというその思いでこういう会を開かせていただきました。今日は、開発しましたプロローグを使いまして2曲をお送りいたします。1曲目はザ・ローズ。私がイングリッシュハンドベルで演奏していて CD にもなっているので皆さんよくご存知の曲かと思います。イングリッシュハンドベルと比べるのはどうかなと思うんですけれども、ね、私のおなじみのナンバーで、どんな風な音に聞こえるのかなっていうのを聞いていただけたらいいと思っております。2曲目はアメイジンググレイス。こちらはまたちょっと音域の違ったベルを使って演奏します。どちらも、今までミュージックベルなどではできなかった4インハンドを使って演奏いたします。片手に2つ持つ奏法ですね。それを可能にしたのがこの練習用ハンドベルプロローグです。ちょっと私も初披露なのでどうなるかなと思っておりますが、聞いていただければ幸いです。では今日は最後まで楽しんでいてください。